父なる神様、このコンサートを通じて私たちの心にひとときの安らぎ与えてくださり、心から感謝申し上げます。あなたが私を愛してくださったのことに心から感謝申し上げます。仰ぎ声に長くは主イエス・キリストの御恵み、神のご愛、聖霊の御親しき交わりがここに集いし、一度の上にいよよ限りなくありますように。アーメン。アーメン。